皆さんこんにちは。今回は群馬県にスイフトスポーツのオフ会に行ってきましたので、その当日の様子をお伝えします。Hey guys, what's up? This time I'm gonna show you the huge Swift Sports offline meeting at Gunma, Japan, where it's famous for initially, so please read subtitles. Thanks. 今回のイベントなんですけど、鈴木オールジャンルミーティングでしたが、ほぼスイフトスポーツで約300台ほど集まったオフ会です。場所は群馬県。群馬といえばそう、イニシャル D ですね。豆腐の配達で有名な秋名山の例の有名なスタート地点から車で約10分ぐらいのところにある広場で今回のイベントは開催されました。開催されたのが2021年の10月23日。春名湖周辺はめちゃくちゃ寒くて気温が10月なのにまさかの5度で真冬かなって思うぐらいめちゃくちゃ寒かったですね。このイベントを知ったきっかけですが、僕は YouTube、インスタの他に Twitter もやってるんですが、今年の夏頃に Twitter で群馬の春名湖でオフ会やりますっていう情報が流れてきて、今で私32歳になりますけど、これまでに群馬に行ったことがなかったので、ノリで参加してきました。さらに今回が人生初の車のオフ会参加だったんですが、結論から言うとめっちゃ楽しかったですね。当日は朝の10時頃から車を会場に搬入して、そこから各自自由に全国から来たスイスポを見て楽しむ感じでした。やはりスイスポなんで黄色が多めでしたね。オフ会に初めて参加してみて思ったことなんですけど、Twitter、インスタ、YouTube でオフ会の前にイベント当日は車並べて写真撮りましょうみたいなやり取りしてたんですが、車界隈の SNS のアイコンってほぼ車で実際にその中の人の顔を見たことがないので、イベント当日誰かわからん状態でしたね。ただ何名か声かけてくださって速攻でぼっち回避できたので、絡んでいただいた皆様本当にありがとうございました。また一般の参加者とは別に有名なパーツメーカーが実際にイベント会場に来て、各社のデモカー、パーツのイベント特化での販売をしていました。今回イベントに来ていたパーツメーカーは月島奈々子さんで有名なリザルトジャパン、ジャージスピード、ラッピングのジョーカー、マフラーで有名な富士壺、レインボーオートさんが来てましたね。今回初めてリザルトジャパンの月島奈々子さんを生で見たわけですけど、めちゃめちゃ綺麗で細かったですね。リザルトさんの ZC33S 用のフロントグリルなんですけど、実物見てだいぶ買いたくなりましたね。ただこのグリルめちゃくちゃ人気で、オンライン販売開始後速攻で売り切れる人気商品です。また今回のイベントで初めてラッピングしたスイスポを見たんですけど、ラッピングを実際に見る前まではラッピングのイメージってなんかシートを貼ってるだけで、実物見たらシート貼ってるの丸分かりちゃうんかなと思ってたんですが、実際見てみるとほぼ塗装したみたいに綺麗で、知らない人が見たらラッピングしてあるとか絶対に気づかないですね。これほんまにシート貼ってるんですかと思うぐらいめちゃくちゃクオリティが高くて、ほんまは塗装してるんちゃうかなと思うレベルのラッピングでした。ラッピングの値段ですが、車1台ラッピングするフルラッピングになると結構なお値段、数十万になるんですが、サイドミラーやボンネット、ルーフのようなパーツだけだとそんな数十万もしなくて、数万円からラッピングできるそうです。今でスイフトスポーツが納車されてもうすぐ3年になりますが、スイフトスポーツの塗装が仕様なのか知らないですけど、結構薄くて飛び石とかで一瞬で下地見えるぐらいえぐれます。実際僕のスイスポも飛び石でがっつり傷があるので、塗装面の保護を兼ねてラッピングもありですね。フェラーリ、ランボルギーニとかの高級車界隈では、新車の時にラッピングして汚れたら張り替えるみたいなことが流行ってるみたいです。スマホの保護フィルム的な感じですかね。知らんけど。当日はいろいろなスイスポを見学しましたが、一般の参加者の方もゴリゴリに外装パーツつけてる人とか、見た目純正なのに中身サーキット専用カスタムでめちゃくちゃ速い人がいたりと、個人的に今後のカスタムの参考になって、ほんと浜松から5時間かけて行った回はありましたね。前々からやりたいと思っていたスズキのリアのエンブレムを黒くするカスタムをやってる方がいて、実際に実物を見たらめっちゃいい感じだったんで、今度やってみようと思います。スイフトスポーツ以外にもジムニーやイグニスのゴリゴリにカスタムされた車もいて、見てて飽きなかったですね。
ちなみになんですけど、イベント特化と会場の雰囲気につられて私実はパーツ買いました。そのパーツの納期が多分年明けになるそうなので、届き次第取り付けたいと思います。こういうイベントに行くと自分がやっていきたいと思うようなカスタムしてる人が絶対にいますので、実際見て妄想膨らますのありですね。写真や動画だけだとわからないことあるので、実際に行って実物を見るとイメージめっちゃ湧くと思います。朝の10時から始まって、イベントの終わりには大抽選会があって、主催の T スポさんという農家の方が育てているイチゴを景品で出してくれたり、エンジンオイルとかその他もろもろいろんな景品が用意されてだいぶ盛り上がってました。ちなみに僕は景品当たりませんでしたので、次回は薄い確率引きたいと思います。抽選会が終わったら各自解散という感じだったんですが、やはりね、ミーティングも楽しかったんですけど、中学生の頃からゲーセンで走ってきたアキナダウンヒルを現実世界でできたことに感動ですね。実写はゲームとほぼ同じで溝が落とせそうなところもあったりと、かつてイニディキッズだった僕はめっちゃテンション上がりましたね。群馬に行ったことない人ぜひタイミングで行ってみてください。さすがイニシャル D の聖地だけあって、土日は走り屋の車がめっちゃいるので見るだけで楽しめると思います。秋名山の有名なスタート地点から下っていったところには伊香保温泉という温泉があって、約400年前からある石段街という観光スポットがあります。階段に沿ってお土産や射的、感じのカフェ、温泉旅館があって風情のあるところでしたね。一番下から階段の頂上までは365段あるので、正直めちゃくちゃ登るのしんどかったんですけど、せっかく群馬まで来たらぜひ登ってみてください。階段を登り切ったところには神社があって、景色がめっちゃ綺麗でしたね。紅葉シーズンはライトアップもされて夜でも楽しめるそうです。夜の石段街はまた雰囲気が変わってめっちゃいい感じになるので、昼だけでなく夜も楽しめますね。次に群馬行くときは伊香保温泉の旅館に泊まってみようと思います。もしこの動画を見てオフ会に参加したくなった人は、ぜひ何かしらの SNS で知らない人に絡んで、会ったことないけど知ってる状態にして事前に集合場所決めてオフ会に行けば当日のぼっち回避できると思います。なのでぜひこの機会に SNS のアカウントを作って車赤始めましょう。以上、SWIFT スポーツのオフ会の様子でした。オフ会は人生初の参加でしたがめちゃくちゃ楽しめたので、また他のオフ会があれば参加してみようかなと思います。この動画が1ミリでも良かったよと思っていただけましたら、チャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。それではまたありがとうございました。